長野県下伊那郡阿南町。長野県の南部県境に位置する阿南町には中世の姿をそのままにとどめている芸能群がまるで花が咲いているかのように集中しています。新野の雪まつり、日吉の奥和まつり、深見の祇園まつり、和合の念仏踊り、新野の盆踊り、早稲田人形芝居、そして阿波野の林屋台、長い歴史と風土が祭りを育て祭り人を育んだのでしょうか。この町には国の重要無形民俗文化財から地域にひっそりと根付いている芸能まで、さまざまな祭りが息づいています。こうした民族芸能が数多く残る阿南町、いつしか阿南町は祭りのふるさとと呼ばれるようになりました。祭りのふるさと阿南、今なお祭り人たちの手によって守られている民族芸能のいくつかをご紹介しましょう。日吉の奥和祭りは毎年4月29日に行われます。五穀豊穣と家内安全を祈る300年余りの伝統を持つ祭りです。祭りの行われる日吉は国道151号を西に、ウルギ川に沿って登っていった奥深い山里です。川沿いに人家が開けた30個ほどの小さな集落です。日吉の産砂神の伊勢社です。伊勢社本殿左に小さな祠が5つ並んでいます。中央の祠に奥和様が安置されています。奥和様は小さな鉄製の桑の形をした御神体です。日吉の奥和祭りはお練りが中心で、伊勢社の奥和様を神輿に移し、行列を組みお練りをしながら峠を一つ越えた金谷にある奥和様へ行き、2体の奥和様を対面させます。そして金谷の鐘見つけで林や舞を奉納し、再びお練りをして元の伊勢社へ帰るというのが祭りのあらましです。奥和様の祠の前で神事が始まりました。うちの縁もかのたちはのどのあげはらにみそげはらに。奥和祭りの由来は詳しく分かっていません。しかし奥和様が伊勢神宮から神輿に乗って運ばれてきたとき、国境の波合いの関所や心川の関所が通れず、仕方なく金谷へ祭って一同が帰ってしまったというのが起こりだとされています。祠の扉が開けられ、奥和様が神輿へ移されます。神輿はこれから金谷の氏神様へ運ばれ、そこでもう一つの奥和様と対面するのです。まずお練りの行列は
伊勢社の上庭と下庭で豊年だ、筒どんの林とともに太鼓打ちが激しく踊ります。伊勢社を後にしたお練りの行列は、祇園林の林に乗って日吉の草分けといわれる日吉家へ練り込みます。美しく華やかに飾られたお練りの行列です。榊を先頭に旗、クワガタ、みこし、太鼓、やっこ、傘、そして花と柳が続きます。お練りの行列は日吉の氏神様、八幡神社へ練り込み、これまでと同様に、豊年だ、筒どんの林に乗って、激しく太鼓を打ち鳴らします。こちらは金屋です。武田信玄が金を掘ったところと言われ、今も当時の坑道が残っていて、地区の名前の起こりと言われています。現在金田、金光の2個が残っています。さて、お練りの行列が峠を越えて金屋へやってきました。行列はまず金田家に練り込み、豊年だを演じます。家内安全であれ、今年も米がよく実るように、そんな思いが伝わってきます。金田家を後にした行列は、金屋の氏神様が祀られている裏山を登り、もう一つの桑様と対面します。山頂の祠では金田、金光両家の主人が行列を迎え、二つの桑様の対面の神事が行われます。
神たちなしお前に。神事が終わるとここでも人踊り。豊年だ、つつどんの林がにぎやかに山あいに響き渡ります。おねりの行列が山から降りてきました。鐘見つけへ、岡崎の林もにぎやかに練り込みます。庭にむしろ12枚を炉を切るように敷き、みこしを正面に据えて神楽の舞を奉納します。奥和祭りのクライマックスです。舞が終了すると、おねりの行列を組み、鐘見つけの庭で人踊りします。そして、祇園林の林とともに、行列は伊勢社へと帰ります。彩り豊かに飾られた神輿。春のうららかな日差しを浴びて、おねりの行列は峠道をゆっくりと戻ります。伊勢社に到着したおねりの行列は、最後にもう一度豊年だ、つつどんを踊り、奥和様を祠に納めます。奥和様はまた次の年の春を待つのです。おねりをきらびやかに飾った花と柳、人々はそれぞれ持ち帰り、田や畑の片隅に刺します。虫よけ、豊作祈願の願いが込められています。
やっと出てきたな。やっと出てきたな。出てきた。うん。おくわ祭りが終わると本格的な農作業の季節を迎えます。深見の祇園祭りは7月の第4土曜日に行われます。下伊那南部地方の夏祭りの到来を告げる祭りです。深見の池を見下ろす高台にある深見諏訪神社です。境内に諏訪社と対馬社の2つの社が祀られています。伝統ある祇園祭りはこの年諏訪社にとって建立から330年、対馬社にとっては166年目の祭りです。祇園祭り当日の朝、人々が藁を1羽ずつ持って神社に集まってきました。祭りの準備です。地元の人々は祭りの準備のことを三輪草と呼びます。祭りは諏訪・対馬両氏子衆と深見総面会が取り仕切ります。しめ縄作りの作業です。人々が持ち寄った藁を丹念によりあわせ大きなしめ縄にします。太さ30センチ、長さがおよそ3メートルのしめ縄を大人が何人もかかって仕上げます。鳥居に飾られるこのしめ縄、毎年祇園祭りの折に新しいものに付け替えられます。神輿の行列を彩る柳、これは婦人たちが作る習わしになっています。48の提灯を乗せるお山飾りも立てられました。祇園祭りの最後を飾るのは三国です。三国の櫓を作るのも大切な仕事です。高さ 6.3 メートルの丸太を心棒として4本の丸太を組み合わせて櫓を作ります。一方、祭りのメイン舞台となる深見の池ではいかだ作りが始まっていました。その昔、この地方に流行り病が流行しました。村人たちは何とかならないかと天保7年6月に尾張の対馬神社の分霊をこの地に招きました。それが対馬社の始まりです。現在、愛知県の対馬神社で行われる夏祭りではだんじり船が繰り出しますが、深見の祇園祭りもそれと同じ様式を今に伝えています。深見では神輿を乗せたいかだがお囃子もにぎやかに池を巡ります。いかだが完成すると祭りの準備がすべて整います。日もすっかり西に傾いた午後6時30分祇園祭りの神事が始まりました。神諏訪神社の前に宮司御山の金笠かしこみかしこみの猛者。続いて神様の乗る神輿神幸出発式が行われます。神前に神輿を移し先座の儀が始まりました。
電気が消され、薄暗がりの中、神様は神輿に移ります。神社からも神様が迎えられました。神社様と諏訪社の三神のうち二神が神輿に移りますが、留守役として残る神様は神の御心により決まります。いいですよ。神様が乗った神輿が神前の庭に運び出され、神輿が出発します。お山飾りにも火が入りました。行列は三国の櫓の周りを生やしながら3回回り、石段を降りて深見の池へと向かいます。提灯を先頭に柳、天狗、獅子、神輿、笛、三味線、太鼓と行列は続きます。深見の池に到着した行列はいかだに乗り移り、いよいよ祭りの本番です。月並みの柱には12の提灯が展示られ、神輿はいかだの中央に運ばれます。祇園囃子とともにいかだが岸を離れると、待っていたかのように花火が次々と打ち上げられます。ひときわ美しい眺めを見せてくれるのはいかだに仕掛けられた花火です。滝のように流れ、すっぽりといかだを包み込む花火、幻想的なシーンです。いかだでは古城の祭典が始まりました。神輿の扉を開け、おみきを備え、祝詞を奏上し、玉串が捧げられます。神事が終わると神主によってぬさが水面に投げ入れられます。すべての汚れを流し、無病息災を祈るのです。古城での神事が終わった一行は深見諏訪神社へ戻り、出発と同じように三国の櫓の周りを参集します。神前に神輿が安置され、神輿神輿式が始まりました。神輿の儀です。電気が消され、暗闇の中神様が帰ります。対馬様も無事に対馬社へ戻ります。
獅子舞の祭典で神事は最後を迎えます。深見の祇園祭りは、いかだを浮かべるのは尾張津島神社のだんじり船と関係があり、お山飾りは京都八坂神社のお山と関係を持つものと考えられます。また池にムサを投じるのは、人形に御霊を乗り移らせ、それを他の国へ追い払う神送り、つまりお祓いの行事ではないかと思われます。祭りのフィナーレは三国の櫓へ点火。火の粉が降り注ぐ中、若者たちがおいしさおいしさと気負います。舞い落ちる火の粉の中、深見の祇園祭は幕を閉じます。8月のある日、夕闇迫る中、ここ臨正寺の隣にある伝承館に念仏踊りの練習のため人々が集まりました。この踊りは念仏踊りの中心となる二羽入です。この時は外かな、この時は外、外向くんだな。そうそう、こっちの足を浮かせるくらいの、どっちでこうやって左足を浮かす、うん、なんでこうやって行事を取ってやった、右足を浮かしちゃっとるが、足の運び方、動かし方が厳しく注意されます。そして終わりに跳ねるときにな、こっちからこうやってこういうふうにでな、そしたら責任越しだが何越し、責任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 はこういうあれ、責任見やし和合の念仏踊りは8月13日から16日、その日に合わせて練習にも熱が入ります。山あいに太鼓と鐘の音が響き渡ります。和合は和知野川の川沿いに集落が開けた奥深い山里です。ここに古くから伝わる盆行事が和合の念仏踊りです。和合地区を一望のもとに見渡すことのできる高台にある臨正寺です。8月13日の昼過ぎ、隣にある伝承館では踊りの準備が始まりました。踊り手たちがかぶる傘にはしでが貼られます。柳と花も作られます。灯籠には色とりどりの紙を用いて作られた花が飾り付けられました。やっこ作りも始まりました。竹の先に血がやをつけ、竹で湿らせ、なじませながらやっこを作ります。さっきのやつよりやりに。すっかりあたりも暗くなると、和合のうぐすな神、熊野社に念仏踊りの一行は集まり、さあよーいそーりゃの掛け声とともに踊りが始まります。庭入りです。灯籠を先頭に旗、一匹、太鼓、鐘、やっこ、花、柳、そして笛が続きます。
ゆったりしたテンポから調子が変わり、ひっちき拍子になりました。太鼓打ちは激しく太鼓を打ち鳴らし、チキは竹のささらをザラザラとすりながら飛び跳ねます。ヤッコは長い竹の先についた血がやをぐるぐると回します。太鼓、鐘、ささらの重なり合った音と裸足で飛び跳ねる男たちの動作は、見る人々の耳目を完全に奪います。庭入りが済むと念仏が始まります。本殿の前で太鼓持ちと念仏を唱える人が相対するように一列に並びます。祖先の霊と新しく亡くなった人のために念仏を唱えます。最後にナーミダンボと唱え、太鼓を打ち鳴らして念仏は終わります。そして和讃が行われます。太鼓打ちは一列に並び、体を左右に振りながら哀悼を帯びた歌を吟じ、太鼓を叩きます。馬の車では神の前の岩褒めが演じられます。熊野社での奉納が終わると、日光は和合の開祖の宮下家で踊ります。宮下家では主人が昔ながらの神下姿で意味を正し、一行を迎えます。ここでも熊野社と同様に庭入り、念仏、和讃が行われます。庄屋の前の庭褒めという和讃が演じられます。最後に一行は臨床寺の境内で庭入りだけを行います。あの念仏踊りも正確なことは書類とかですね、記録に残ってないものですからはっきりわからないんですけれども、言い伝えでは15代の人が、なんか年貢の免除ですかね、飢饉かなんかあったと思うんですけども、で江戸にその願いに出て、その帰りに川中島から、習いを覚えてきたということになっていますけども、でも踊り の形からするともう南の方っていうか遠州とかの流れがあるものですから、その辺はっきりはしませんけども、15代の人が
習い覚えてきてこう広めたというふうになっていますね。そうですね、この特徴はですね、まあ、よく写真や何かにも撮ったり本にもカラーに出るんですけれども、筆致行踊り、筆致行踊りというのはこの地帯が芸能の宝庫と言われておりますけれども、雪祭りあるいは霜月祭り、冬祭り、花祭り等々にない筆致という踊りがございます。それはここの特徴ですし、それから太鼓ですけれども、太鼓が曲げ胴です。桶胴と曲げ胴と、それからくり抜き胴と、まあ、ここ右色あるわけですけれども、うちのは曲げ胴という形のもので、それからよく質問をされるんですけれども、叩くバチにも、それから傘にも白い切れたものを巻きつけます、シデと申しますが、これがどういうわけでつくかなということ、これも不思議だなと思います。もう一つはその太鼓の関係でございますけれども、遠州大念仏においても土、この地帯を置いといて自分で叩いてるんですけれども、我がの念仏踊りの場合は持っとってもらって叩くというのが特徴じゃないかと思います。明けて14日は臨清寺だけで庭入り、念仏、和讃が行われます。この日は新盆供養も営まれ、念仏が行われている間、臨清寺本堂ではその年に亡くなった方の親戚縁者による供養も行われました。そして和讃、和讃にはいくつかの種類があります。熊野社で行われる神の前の庭褒め、大谷宮下家での庄屋の前の庭褒め、天寿を全うした方の延べの送り、60歳より若くして亡くなった方の釘打ち、子供を産んで亡くなった方の血の池、未婚または子供の時亡くなった方の歳の河原、そして生まれてすぐ亡くなった子供の花和讃です。この年は釘打ちと延べの送りの和讃が映じられました。和合の念仏踊りは13日から16日まで行われますが、13日は熊野社、宮下家、臨清寺と巡り、14、15日は臨清寺で庭入り、念仏、和讃が行われます。そして16日は13日と逆に臨清寺、宮下家、熊野社と巡ります。和合の念仏踊りは祖先の霊を慰め、無病息災、法年満作を願う和合に古くから伝わる盆行事です。こちらは早稲田神社の境内、その一角に早稲田人形の舞台があります。この日も稽古の声が響いてきます。侍衆が居眠って癒しゃって
人形芝居が始まったのがいつ頃か、その起源は正確には分かっていません。しかし元禄時代、大阪や淡路で全盛を極めた人形芝居もたちまち衰微し、地方へと流れていきました。稲田に絵は天明時代の頃入ってきたと言われています。この早稲田には明治8年、吉田朝蔵という人物が来て人形芝居を教え、その後も幾人かの人形使いが来たので、早稲田人形は明治から大正にかけて最盛期を迎えました。人形は全て3人使いです。そのためほとんどの家で様々な役を受け持たなければなりませんでした。家々では浄瑠璃、三味線、立ち役、女方とそれぞれ得意とする家筋ができ、代々芸が引き継がれてきました。これをお家芸と呼んでいました。現在は早稲田人形保存会の人々の手によって伝統の技が守られています。人形は3人の呼吸がぴったりと合わなければ生きた動きはできません。人形を本当に操れるようになるには10年以上の歳月がかかると言われています。早稲田人形の奉納上演の日がやってきました。早稲田神社のお祭りに合わせて上演が行われます。現在は8月の第4日曜日に行われます。早稲田人形の特色は人々の生活への祈りと深く結びついていることです。その一つが神事の後拝殿で披露される三馬奏です。白むく姿に意義を正し、人々の無病息災を念じて神前に三馬奏が奉納されます。神事芸能の趣を今に伝えているのがこの三馬奏です。舞台の幕が開き、三味線、浄瑠璃が聞こえ出しました。いよいよ奉納上演の始まりです。この年の下題は奥州足立ヶ原三段目袖萩西門の段。平健丈直方は妻浜優との間に二人の娘がいました。一人は八幡太郎義家の妻に、もう一人の娘袖萩は親の意に逆らって阿部貞藤と文の仲となり感動されていました。この宮様の御所にと聞いて、どうやらこうやらここまで来ごとは来たけれど、おう袖萩知らぬ父開けてびっくりとぴしゃり何のご用。袖萩は貞藤とも行き別れ、盲目の物乞いとなって娘おきみに手を引かれ、両親が留守役を務める玉木の宮の門前にやってきました。敵方の夫を持つ袖萩は父との対面は許されず、木戸の外で父と母に親不幸を詫び、せめて声で親子の情を交わそうと不自由な目で西門を引き渡ります。父上や、母様の Peace.
親子と名乗れず西門にこと寄せて切なる思いを語る袖はぎ、娘おきみの母を気遣う優しい気持ち、哀切な場面は見どころの一つです。どれしゃあ、そのあとはこりゃ裸身着るものはどうしやった。あい、あまりお前が寒かろうと思うて、へいへい、はあ、親なれば子そこなれば子、おそう金を打ち立つのは何も。物語は袖萩の夫の弟宗藤が現れて急展開を見せます。宗藤は袖萩に阿部一族の敵父直方を殺すように迫ります。思い余った袖萩は自害、直方は自身の失態のため切腹しました。直方の切腹を見て現れた桂中納言を義家は安倍貞藤と見破るのです。続いて勝てよるるんの組子ゆでめでにはったと蹴飛ばし、いやー心得ず昼返したる梅花の赤旗奥州に押したて、おおおおおおしたって義家と阿部の兄弟との対決場面での六歩、旗を使った大見えなど、観客はいつしか人形使いの技に魅せられてしまいます。でにもともあんじゃびと、ところで早稲田人形芝居には三番叟とともに人形仕立ての神送りという行事があるところにもう一つの特色があります。人形仕立ての神送りは人形に厄を運ばせて地区外に追い出す無病息災を願う行事です。早稲田神社の拝殿には氏子、厄年の男女、保存会の人々が集まり厄除け神事のお祓いが行われました。神事が終わると三番叟の人形を先頭に行列が整えられます。悪霊が取り付くとされる神輿を担ぐ白装束の人形、毛槍を持ったやっこ姿の人形と五体の人形が行列を組み、ハリセーよいやなと掛け声を上げながら境内を三周した後地区内を練り歩きます。行列が来るのを道端で待ち受けていた人々はお金を包んだおひねりを神輿に乗せて無病息災を祈ります。ハリセー。地区の境についた行列は神輿の締め縄を解いておひねりを下ろします。花火の音を合図に後ろを振り返らずに一目散に人々は帰ります。後ろを振り返ると厄病神がまた戻ってきてしまうからです。人形仕立ての神送りはどんど焼きとともに小正月の行事として行われます。人形による神送りは全国的に見てもここ早稲田だけに行われていると言われています。無病息災を祈念する神事から発生した人形が舞台芸能の面を見せるとともに神送りなど土俗信仰の面を見せ、
神への奉仕の精神を色濃く残しているところに、早稲田人形芝居の大きな特色があります。阿波野の林屋台は、阿波野の産砂神神明社の秋祭りの宵祭りに奉納されます。神明社の秋祭りを間近に控えたこの日、阿波野会館では保存会の人々が熱心にお囃子の練習に取り組んでいます。保存会は阿波野区長のもとに現在45名、笛、太鼓、三味線の練習は祭りの1ヶ月前から始まります。演奏される曲は野江の山、桜、岡崎、八千代、祇園囃子、牡丹拍子、新銀、お馬、お馬崩し、阿波野行進曲、檀家、こんぴら、そして愛の13曲です。その昔、地区の若者たちが芸者さんたちに演奏の仕方を教わったとも言われていますが、定かではありません。お囃子の練習は夜遅くまで続きます。阿波野神明社の秋祭りの日がやってきました。朝もやの中、屋台が引き出され飾り付けが始まりました。ここ真ん中に装置つけるんだ。一方、阿波野神明社でも祭りの準備が始まりました。神明社の秋祭りの宵祭りには、保存会の林屋台とお祭り青年たちの手による仕掛け花火が行われます。境内は掃き清められ、のぼりが立てられました。鳥居には新しい締め縄がつけられました。また、三国の櫓も組まれ、仕掛け花火の準備も行われています。神明社のお前に。すっかり準備が整うと、神事が始まりました。祭りの無事成功を神様に祈ります。この大宮を沈み屋の床宮と沈まります。日も西に傾き出す午後4時、祇園囃子の曲とともに林屋台が出発しました。全13曲を交互に演奏しながら、国道151号の旧道と新道をおよそ1キロ往復します。阿波野の林屋台がいつ頃から始まったかは定かではありませんが、明治時代の終わり頃には屋台がすでにあり、お囃子が演奏されていたと言われています。この屋台は3代目となります。休憩場所では踊りが披露され、子供みこしも練り歩きます。また持ち投げも行われました。
辺りもすっかり暗くなり、屋台の提灯にも火が灯り、お囃子は最高潮に達します。阿波の会館に囃子屋台は到着しました。檀家とともに皆輪になって踊りが始まりました。中には歌い出すお年寄りも現れました。打ち上げ花火が終了すると、阿波の会館から新名所までおねりがスタートします。お祭り青年たちは威勢よくみこしを担ぎ、子どもたちは玉箱をガンガン叩きながら新名所まで練り歩きます。新名所におねりの一行が到着すると、神楽殿の中でお囃子が披露されました。そして仕掛け花火、大三国にも火がつけられました。流れ落ちる火の粉の中を若者たちがまるで祭りが終わるのを惜しむかのように清います。こうして阿波の新名所の宵祭りは終了し、囃子屋台は来年まで出番を待つのです。いかがでしたでしょうか。なぜこの地域にこれほどの芸能群が集まったのでしょうか。それはこの地域が山国とはいえ日本の真ん中にあるからです。近世までは道が集まる交通の要衝地でした。この道を通ってさまざまな芸能が中世、近世を通して伝来し、ここをまるでるつぼのようにして交わったのです。そしてそれらが今に残る数々の芸能として実を結んだのです。祭り、それは神と人との年に一度の巡り合いです。暮らしの願いを神にぶつける生活者の叫びの場です。祭りのふるさと阿南、ここは民族芸能の宝庫です。